皆さんこんにちは。整理収納アドバイザーの七尾明子です。今回はお客様のお宅での訪問お片付けビフォーアフターをご紹介します。以前前半の難度編をご紹介していきましたので、今回は後編となるキッチン編をお送りします。このチャンネルでは収納や片付けを中心とした暮らしに役立つ情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。では、こちらが今回お片付けさせていただくキッチンになります。実際にちょっとお困りのポイントについて、お聞きしていきたいと思うんですけれども、一番、困ってらっしゃるのはどのあたりですかね。こちらに食料品とかを入れているんですけれども、はい、ちょっと雑多に入っていて、結構いろいろ食品の中でもいろいろあると思うんですけれども、それが割とこう混ざって入っちゃうっていう感じですかね。あとこちら側は乾物とかそういうものとかですよね。はい、で下の段はお餅だったり缶詰とか、割とこう日持ちするような食材とかがあってということですね。はい、これが、ゴミ袋系なものを、はい、入れてるんですけれども、結構すぐになっちゃって、であんまり使い勝手よくならない。結局こう漁ってちょっと開いてみて、これじゃなかったみたいな。じゃあちょっとそのサイズが、全体的にこうあんまり分別できてないものが多いので、ある程度よくある、大中小じゃないですけど、それがこうざっくり、分かるようになってるといいっていう感じですかね。大中小だけまでいかなくても、大きい系かちっちゃい系かぐらいはなんか分けたいかもしれない。大と小ぐらいにはなってるといいかなというところですね。はい。じゃあ食器棚側はどうですか？結構空いていて、はい、空間はいっぱいあるんだけれども、なんかどう使っていいのかわからなくて、はい、とりあえず空き箱とか、前使ってた湯沸かし器とか、はい、そういうのをとりあえず入れてるっていう感じです。こちらもこっち側はお茶とかそういう系なんですけれども、はい、お茶はまた別の場所で一軍の、はい、そのコーヒーとかお茶とか置いてあるところがあるので、はい、忘れられがちです。引き出しも結構、はい、この4段あるんですけれども、持て余し気味で、はい、よく使ってるのはこの3段目と4段目で、はい、3段目が先ほど言っていた、はい、よく使うコーヒーとかお茶とかが入ってます。4段目はタッパーとかを、とりあえず放り込んでおく場所という、この上の2段ははぐれたものがちょっと入ってるっていう感じで、よく使ってるのはこの2トンぐらい。ここはもう本当に空き箱しか入ってないっていう感じで、ゴミの、カレンダーを確認する場所になってます。なるほど。全体的にものすごくこう収納がパンパンというわけではないんですけれども、こううまくせっかくあるのにうまく使いこなせていない場所があったりですとか、あとは、せっかく便利な場所なんだけれどもちょっと浅くて使いづらいところがあったり、あと逆にちょっとパンパンになってしまっていて使いづらいというところがあったりというのが、気になるポイントというところでしょうかね。はい、キッチン全体としてはすごく綺麗な状態だと思うんですけれども、やっぱりところどころちょっとうまく使い方が使いこなせなくてお困りのところがあるかなというような感じなので、そこを少し整えて、より使いやすく、有効活用できるようにしていきたいと思います。はい、はい、一通りこんな感じで、まだちょっと分類ができていないものもありますが、一通り、中のものを出しました。このあたりが食材系ですね。やっぱりちょっと食材系が、量としては今回、触ったところは多めになっているかなという感じになってます。あと調味料系ですね。あとこのあたりがお茶とかコーヒー類ですね。あとこちらが保存容器になっています。こちらを、使用頻度もちょっと考えながら、棚の上と引き出しのところに収めていきたいと思います。
まずコンロ下の引き出しですね。でこちらは、中身をかなり間引きまして、こちらに残しておきたいものだけを厳選しておくような形にしています。で特にですねこの、開けてすぐ見える1段目のところですね、あとこの手前の部分には、使用頻度高いものをまとめています。であと、ラップとかホイル類がですね今まで、奥側にあったんですけれども、どちらかというとこの、コンロの横のですねワークトップのところで使うことが多いということでしたので、こちらの近くに、移動させています。そしてこの、浅い引き出しの下の段ですね、こちらには、2群ぐらいのですね、食材でコンロ下に、残しておきたいものをまとめています。こまごました調味料類と、あとはこちらはですねご飯物とか、あとはですね、調理の時に使うようなもの、そういったものをこちらにまとめています。そしてシンク下の引き出しなんですけれども、もともとこちらの、小さい方の引き出しにあったゴミ袋がちょっと手狭ということでしたので、こちらを、ゴミ袋のスペースとして拡大させました。これ左側がですね大きめのゴミ袋、右側の方が小さめのゴミ袋という形で、ざっくりですね分けるような形にしていますので、日々キープするときにも、キープしやすくなったんじゃないかと思います。そして引き出しの方なんですけれども、一番上の段はあまり変えていませんが、その下の段にあった、ゴミのカレンダーをこちらに移動させています。そして、上から2段目のところは、お味噌汁類とかスープ類、あとは、缶詰ですね、こういったものを収納しています。ちょっと浅い引き出しなので、若干使いづらいということだったんですけれども、こういった細々したものの収納であれば、活かせるんじゃないかと思います。そして3段目は大きくは変えていませんが、お茶とかコーヒー類をですね厳選して、こちらに残したい、特によく飲むものだけをこちらに残しています。そして一番下の段は、保存容器は、以前のままこちらに置いているんですけれども、よく使うものと、ほとんど使っていないものという形で分けまして、こちらにはよく使うものだけを残しています。そしてその周りには、今までコンロ下にあった食材のうち、コンロ下でもなくても良さそうなものですね、それをこちらに移動させています。そして、かなりガラガラの状態だったこの上の吊り戸棚なんですが、こちらには、今までですねこの下に吊り下げていた、このプラスチックのパック類ですとか、あとは牛乳パックをこちらに移動させまして、あとはほとんど、使っていない、保存容器ですとか、そしてさらにその上には、さらに使用頻度の低い保存容器という形で収納しています。そしてその隣の吊り戸棚ですが、こちらはもともとあまり使っていないものが置かれていましたけれども、ここのですね上2段のところには、タンブラーとか、あとは、空き箱とかですね、そういったものをまとめて、もし使うときにはですねこうスッと出せるような形で、収納しています。そして下の段には、比較的よく使うキッチンタオルのストックですとか、あとは、花瓶類ですね。こちらのカゴの中には、割り箸とか、使い捨てのスプーンとかそういったものを収納しています。はい、ということでキッチン終わりましたがいかがでしたでしょうか。はい、場所はあるものの、それをどう生かして整理したらいいのかが全然ちょっと分かってなくって、はい、あまり自分の中で把握できてなかったんですけれども、はい、こうちゃんと分類してもらうことで、こういうものがここにあるんだとか、これはよく使うとか、これは使わないけどいざという時に使えるなとか、そういうのがちゃんと認識できるようになったので、頭の中も一緒に整理されたっていう感じがします。はい、お味噌汁とかスープのやつが他の食材と一緒にあったんですけれども、はい、これ結構こういう風になってることで、すごい使いやすいなっていうふうに思います。はい、ゴミ袋のところがすごい広くなったので、そんなにこうきっちり整理整頓して入れなくてもそのちゃんと分別された状態が保てそうって思っています。ポイポイこう投げ入れるだけで、サイズもあまりこう迷わずに選べそうかなというところなので、ここはだいぶ楽になったんじゃないかなというふうに思います。はい、以上後半のキッチン編でしたがいかがでしたでしょうか。最後にこの動画を気に入ってくださった方はチャンネル登録とグッドボタンをぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。